帰ってきた。自分一言言えないんだけど、自分を忘れてしまうけど、なんかあれないこれないとか思っちゃう。いただきます。うまい。うまい。これはうまいです。この団子のもちもち感とこの肉のカリッとした表面と甘さとしょっぱさとか切なさと